さあ4回の裏ロッテの攻撃、福浦、思わぬチャンスだという格好になりました。取っていたらワンアウト一塁、それがノーアウト二塁三塁。これね、守備隊形でいうと後ろ守ってくれてますから、はい、ゴロで点入りますね。一点はもうやむなしというね。なのでオリックスの守り、1点取った後でワンアウト三塁になった後でどういう風に守備隊形取るかですよね。なのでもう2点上げてもいいぐらいのつもりで、オリックスサイドが考えているとすれば、西からすると楽に投げれるんですけども、ピッチャーの本能で点 やりたくないわけですよ、はい。ベンチからもう2点やってもいいと、同点になってもいいって言われたとしても、嫌ですと、嫌ですと点はやりたくないんです、これがもうピッチャーなので、それで投球がまた変わってきちゃうんですね、はい。当然でも経験あるピッチャーはそれをやっぱり汲み取ってうまく自分の中で消化しながらやるわけですね。最悪、外野フライで1点やってもいいかなぐらいのつもりで投げると意外と点取られなかったりするんですよね、ところに投げ込んできます。この状況でオリックスサイドからするとベストはやっぱ三振なわけですよね、はい。三振を取るにはどういう風な組み立てにするんだということをバッテリーで考えながらやってると、割とバッターサイドからすると打ちやすくなるってあれですけども、パターンが大体見えてくるような感じになりますので、はい。ところにまた決めてきました西。福浦はこのボールは見送っています。今日は1打席目は外寄りのシュート系のボール、ショートゴロ。守備隊形が内野ゴロでも1点という守備隊形なので、福浦レベルになったら内野ゴロは打てると思うので、三塁ランナー清田です。バット止めています。フォークボールにバット止めました。これ一番怖いのはちょっと緩い当たりでショートゴロになった時にデスパイネがどう動くかですよね。なるほど、それなんですね、打球に釣られてもしサードに走るようなことがあってアウトになると元も子もないですね。ロッテとしては1点はアウトにもしなった場合としたら、一番いいのは福浦としたら引っ張った内野ゴロです、引っ張った内野ゴロで点を取るというのは一番、でワンアウト三塁を作る最低限の仕事ですよね、でスパイネを楽に三塁行かせる形を作りたい。これはセンターへ、最後の清田ホームイン、デスパイネは三塁ストップ。これは最高の結果になりました。1点をまず返しました。2対1、オリックスミスが点につながります。センター前タイムリーヒット、今日スタメンの福浦和也。さすがですね、この辺は三振取りに行ってますよね、挟むボールで、それをもう本当にバットの芯でまず拾うということで、はい、軽く最後打ってきました。この辺がやっぱすごいところですね、ナイスヒットで、これでプロ通算1895安打目になりました福浦和也です。